夜フラッシュ、はい、このカメラマン空に向かってバシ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 フラッシュを焚きました。そうすると海面上でビカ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 光ってるのをなんと軍事衛星が拾ったらしいんです、はい、おいあそこで海面でものすごい光ってるぞ、なんだあれはと偵察に行ってこいって言って行ったらカメラマンが助かった、はい、かなり出力強いっていう前提ですよね。まあ、でも結構ビカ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 って光、何も普段何もないところで光っていれば素晴らしいじゃないですよね。なのでまあね、当然まだ水中カメラとか持ってないと思います。まあライトはこれからね使ってもらいますけど、基本的にはダイビングを楽しむためのものなんですけど、いざっていう時に実はセーフティーグッズ、自分の身を守るもの早変わりしたりします。ライトはあれ長押したりデカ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 、あんな感じでまあ機能ついてますね。なんで例えば透明度が良くて天気もすごい日があります。こんな日っていや水中ライト今日水の中も明るいし、うん、特にやめようかななんていう人がいるんですけど、バカーツババーツいざという時にセーフティーグッズになりますから必ず絶えず持ってる、はい、よろしいでしょうか。まあ、それ以外にも、安全グッズとしては海面着色剤といってバスクリーンみたいな感じで海の色を変えるものがあったりとか、あとはまあセーフシンガルといって、まあ、鏡ですね、太陽の光を反射させて教えたりする、そういうものもいろいろあります。まあ、興味があればそんなあのカタログもありますので